はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。パワープロサクセススペシャル、今回もブレインマッスルサクチャレ用デッキでちょっとやっていきたいと思います。で今回は、内野手で組んでみました。こんな感じになってます。でこの中でいくと一条とギブソンジュニアと、ビビちゃんと、のみさん、この4人が特攻3のキャラで、清水大河と、みやびちゃんが特攻2になってます。まあ、自分はね投手で組むよりも多分こっちで行った方が経験点出るんじゃないかなと、思うので、まあ、今のところは、これをメインにしてやっていこうかなと、思ってます。でこの中でいく と、まず1条ですね、やる気効果アップが、52、さらに固有ボーナスでやる気効果アップがついているので多分100なのかなで、ギブソンジュニアももともとやる気効果アップはついてないんですけれども、固有でやる気効果アップがついてますと。で、大河くんについてはちょっとやる気効果アップはついてません。で、みやびちゃんもついてませんという感じですね。で、のうみさんについては、まあ、自分自前で持ってるんですけれども解放してないのでやる気効果アップがついてないので、お借りしてやる気効果アップ 100% にさらにイベントボーナスも 60% になってる45ののうみさんを使っていければと思います。じゃあこれでやってみましょう。まあ、何はともあれ感覚をつかんでみましょう。あとはねどれだけ同じところにタックが揃うかっていうところもありますので、一応イベント内容的には、前3後3になってるはずなんで、まあ、バランスはいいと思います。清水大河とかねほんと全然使ったことないからな。まあ、内野安打王とかね、まあ、結構いい金徳はくれるんですけど、ちょっとまだその足系のね選手を自分は全然作ってないんで、まあ、最初は例によって評価を上げていきましょう。ビビちゃんのね登場は全然後だし勝手に上がっていくし、どうしようかな2人でもな、体力的にメンタルをやっておきたいのもあるからな。なるべくね休むコマンドは使いたくないんで、まあ、メンタルにそれなりに人がいたらメンタルをやって評価を上げてっていいと思います。さすがにね評価が上がりきっちゃったらねもったいない気がするんであれなんですけど、評価上げという目的がある以上は全然メンタルもやってっていいと思いますね。これはどうしようかな。一条とギブソンジュニアちょっと評価が低いね。しかも筋力がすごいな打撃なのに筋力の方がもらえるっていう一条の挑戦状、これどうする。一条の挑戦状切るか進めるか、2回目体を使ったやつでいくと結構経験点もらえるのか、50いくつをもらえるんで、まあ、今回受けてみましょうか。ここで、ポイントがもらえますと、まず 11% か、あー 6% ね、どうしようかな、3人いるしやろうか。でさらにあと1条のイベントどうする、3回目まで続ける必要があるか、まあ、もちろん成功すれば経験点は入ってくるんですけど、これは寝ましょう。そもそも1条の威圧感がね成功しないからね。切るとそれなりにポイントはもらえるのかな、ちょっと切ってみようか。ギブソンジュニアコツがあるのでもらっていきましょう。ポイントか、まあ、ただギブソンジュニアはコツ系の人なんでポイントは高めにくれますね。で、一応ひらめきが発動している。一条か大河くんかって言ったらどうしようかな、監督もいるからね一条にしときますか。一条って何があったっけ、なんか余計なのあったっけ敏捷ポイント、あそうかそうかそうか、電池くれんだっけ。で能見さんはねもう本当にイベント経験点が高いんで、どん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 イベントを進めていきましょう。いやいいね、ニュートン力学講座、こういうところでもねちょろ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 やっぱり
経験点はゲットしていきたいんで、地上どうする？地上に聞けばわかる。切ってみよう。まあ多分続けた方が最終的な経験値は絶対いいはずなんですけど、80か。ここはメンタルで回復させつつ評価を上げましょう。あ、失敗してもあれだね、経験点は結構くれるんだね。これは切んなかった方が良かったな。これは体を使った問題で勝負。これは何、勝ったの負けたの？勝ったっぽいな。一応まあこれで50入るんで、どうしようかな。ちょっと体力的に不安があるから、まあ、ここは一回メンタルで地上の評価を上げておこう。まあ、メンタルレベルがね、上がること自体は全然いいんで。みやびちゃんがいるけど、ここはタイガくんだね。タイガくんもコツってどうなんだっけ。使わない人たちをね、使うからね。早急、阿部比、チャンスメーカー、ヘッスラがあるのか。守備職人。ムードバツなんだ。でそうすると、まあ、ヘッスラは普通に掴んでおきましょう。あと、まあ、電池の補充として体当たりも今のうち掴んでおいて、まあ、一条とかって体当たりなんか持ってそうな気がするけど、イメージだけね。どうだったっけ。特にないか。なんかごっついからそのまま体当たりで攻めてきそうな感じはしたけど、そんなことはない。経験点をくれるね、みんな。で、みやびちゃんか。みやびちゃんはね、どれだっけ、なんか回復するやつがあったよね。みやびちゃんもちょっと久しぶりだからな。ちょっとお待ちを。みやびちゃん。今回はね、体力が減ってるんで、回復したい。回復の選択肢を選びたいので、みやびちゃんと。これは俺はか、俺はいいや。あ、しかもこれってモテモテになる可能性もあるのか。いいな、みやびちゃんにこんなことされたらもう最後までいっちゃうよ。でビビちゃん1回くらい練習しておいた方がいいかな。でこれもうわからん。でタイガくん、生意気な後輩。これは普通のあれか。一番上だとチームメイト評価が上がるのか。結構いいね。まあその代わりタイガーの評価は上がらないと。でもこれはね、経験点をくれますね。まあどうだろうな、10月もっと早めに来たら確実に一番上にしたんだけど、いやこれはちょっとチームメイト評価上げとこう。10上がるからね。よしよしよし、ここでさらにコツが来てる。これはどうしようか。総力か。チョロ回しとかできるかな。あと1ターンか。あっけ打ちはな、別にいいしな。ブレイクダンスを固めて、肩、走塁。で、これで1回、2回くらい回して、走塁がうまくはまればいいし。なぜかハイボールヒッターが来たからこれにしよう。今回ローボールヒッター持ってるやついたっけ。まあね、基礎ボーナス持ってるやつもね、結構いいんですよね。で最後は気迫と根性。いいね。最大値が上がりつつ体力が回復するからね。でこれでシャッフルされたんで、さてまたひらめきが発動してますね。とりあえず取れるのを取っていこう。粘り打ち、あっき打ちももう取っちゃおう。これだったら全然別に直塗りでいいでしょう。代打も取って、ハイボールヒッターを取ろう。ムードも取ろう。あとはとりあえずここら辺かな。盗塁アシストも、まあ、安いけどちょっと精神が足りてない気がするから。
能見さんがまだ乗ってないか。どうする。これはビビちゃん一回やっておきたい気がするな。コツもただな、美味しいんだよな。ビビちゃんにしよう。プラス20になってるし。告白はやっぱり早めに起こしておきたい。まあ勝手に上がっていくとはいえ。で、ギブソンジュニアのこれは金徳ですね。まあ一応進めていきましょう。でギブソンジュニアはどっちだっけ。依存はミートだったっけ。雑巾がけ、まあ、2回目が終わったらちょっと能力を気にしましょう。でまだ発動してるので、能見さんだな。これは能見さんがまだ乗ってないか。コツ、よし、チャンスメーカー、電池ありがとう。やる気か。下がる。ラブパワー中でもね、やる気が下がるとちゃんと反映されるからね。下がってるやる気に。そしてさらにやる気を下げられた。また能見さんか。ちょっとやる気が今ないから無理して合わせる必要はないんだよね。とりあえずチャンスメーカーを取ろう。でちょろ回しをしていく。逆境ね。よし、これにしよう。守備が来ればいいのか。ほい、来たね。でかつタイガ君の打撃、本家だね、本家。あとはビビちゃん告白をお願いします。流し打ち、これもどんどん掴んでいこう。おお、やる気がマジでやばい。来ない来ない来ない。みやびちゃん、いやーすっげー少ないんだけどマジか。ちょっとやる気なんとかしたいな。またちょろ回ししていく。片道だな。ほい、よし。んキャッチャーのコツ、まあいいや取っておく。じゃあせっかくだし。うおー、ちょっとでもポイントを稼ぐ。いや、このやる気のなさ。逆境、あーこいつ逆境持ってたか。まあいいか。保守リード学習、コントロールとかビビちゃんが来てるんだな。やばいやばいやばい。まあ、メンタル3の9とか、これはちょっとまずい。遊ぼう。でエクスプロージョン、まあこれもね、ビビちゃんごめんよ、君はもう何もしなくていい、すべてはポイントのため。心が痛いけど、心が痛いけど、守備3人か。合わせられるのがあれば合わせたいね。コントローラーも変えちゃっていいから全員変えよう。で一条が合いましたと。合宿がいけそう。ビビちゃんを合わせないといけないのか。これね、ビビちゃんを合わせるのがきついんだよね。ブレインマッスルはね、本当にちょっと待って、筋力なるか。あ、なった割と早めになったね。これはまあ運が良かったといえば運が良かった。ただビビちゃんの告白が来てない。エクスプロージョンの方が来るんじゃなくて告白が来てほしかった。でもう2回目が来てしまったか。一応ギブソンも成功した方がもちろん経験点はもらえるので、合宿をやってミートを上げていくか。でタイガ君の方か。これはちょっとクリスマスが一人だったね。で、タイガ君の不屈の精神、これは俺が打席に立つ、これで進めていきましょう。上だとイベントは切れますね。これもチームメイト評価が上がるのか、いいな。3人いるけど 18% か。ちょっと待ってね。まずは
何はともあれミート C とかに持ってきたいけど全然技術が足りん。 18%？ これわーコツがあるのか。どうするよマジで。ちょっとミックスする。この回復アイテムがないからね、どうしてもねお守りをやっぱり持ってきたいんで。いやーこれは無理だな。メンタルやろう、おとなしく。でブレイクダンス。悲しいぜ、クリスマスに一人矢部くんと遊ぶのか。でここはとりあえず能見さんとみやびちゃんか。ちょろ回しをしつつできればいいかな。片身打ちをちょっと狙いに行こう。そうするとみやびちゃんと能見さんが変わるからね。キックボクシングになったね。でさらにこれ能見さんがとりあえず守備になれば、あ変わっちゃった。能見さんを変えちゃいけなかったのか。ちょっと待って、じゃあこれロック外すよ。やばいやばいやばい。これでスタミナは無理だね。 SG 式防衛訓練。これでいこう。とりあえずみやびちゃんが光ってくれてるんで。でどうしようか。これは回復っていうのもありだよね。偉大な父、あれこれも福井部だったっけ。勝手に進んでいくか。配送ダッシュ、帳尻合わせで初詣は行って回復しよう。矢部くんとの初詣なんで、一応ね筋力ポイントも10ポイントだけもらえるし。小吉、さらにメンタルにコツがあるね。3人、まあこれはね合わせる必要はないと思うんだけどな。一応ちょろ回し的なものだけやる。またまあ、ビビちゃんがそもそもスタミナに合わないからな。打撃、メンタル、肩、あれこっちか。ってことはこの2人がメンタルに合う可能性があるんだね。ほい、んなんだ。片身打ち、まあ、いっかこれで。ちゃん評価は上がってるのに。よしギブソンありがとう。どうしよっかな。それかな、ビビちゃんお守りなしで来る。回復アイテムはな1個あるとねここぞという時に使えるからね。鉄球で打撃練習、片身打ちで告白。ちょっと遅いよ。まあ、ビビちゃんね前イベだからね、12月に突入しちゃうとね厳しいからね。だったらやっぱりお守りを持ってきて早めに強化を上げておく。登場したら一回ちょっと無理やりにでもビビちゃんと練習をしておく必要があるな。まあね極限的にその点数を求めるんだったらもちろんお守りなしで回復アイテムを持ち込んだ方がいいんですけど、ミートシーンで焼けとこう。で、ギブソンジュニア2人、一条とギブソンか。これは筋力がかなり期待できるな。ちょっと待ってね。そうするとビビちゃんの打撃はちょっと固めておきたい。これで回そう。なんだ千切り。あメンタルメンタルになってんじゃん。メンタルメンタルってどうなの。本家本元プラス技術のみやびちゃんがいるね。これは悪くないね。これ悪くないんじゃない。ただでこれだけポイントがもらえるっていうのは、まあ、体力が減ってればねなおよしだったんだけど。おおここでさらに体力が回復できたか。まあここら辺はしょうがないよね。もうでまあみやびちゃんも進めていきましょう。出る
キャベツの千切り。そこからメンタル。ギブソンはまあ無理に合わせる必要はないけど、筋力に3人1条がいるのか。これはどうする。やる気効果が全然いないけどね。一応これはこのままにしておいて、いや、する必要ないかな。どうしようかな。まあ、いいか。タイガが来ました。剛速球打撃マシーン、これはもうビビちゃんがあれだから無理だな。で、なんかよくわかんねえな。ボクシングができそうなのか。ボクシングやる必要あるか。まあいいや、ちょっと変えてみる。どうせ練習しねえし。いや、ここで使うのはアホらしいな。やーめた。で、タイガくんだけか。かな、どうなんだろうな。でも一条はもう基礎ポイントで稼ぐっていう方向だからね。石炭採掘、お、これは練習レベル。どうだ。おお、筋力いいね。そして筋力来てるね。タイガくんか。あー、でもここ3人いる。3人って言ってもビビちゃんか。ちょっと待ってね。またチョロ回し。チョロ回しちょっとしすぎてる気がするね。ただこれが、筋力か打撃になればいいんでしょ。で、筋力になれば、能見さんがダブルタック組めるから、なおよしと。ちょっと待って、ハマるな。あー、打撃いいね。これでいこう。で、ちょっと少なくなってきたから、コツ、掴めるものは掴んでいこう。逆境も掴むでしょ。長尻アースも掴むでしょ。よし。で、筋力。筋力でいいよね。で、次に補充が行われるんで、補充プラスさっきのコツを取った分を合わせれば、まあそれなりかな。バットでバドミントン。よし。さて、ここからまた電池が9個補充されたか。うおここ練習したかったんだけどな。いや、 29% とかは無理だよ。かといってね、バレンタイン前だからな。タイミングがすっげえ悪かったな。能見さん、これで金徳は終わりか。取ってこう。まあね、金徳をね取得すればね、電池1個になるからね。気迫ヒットとかめちゃ安いし。で、これどうしようかな。微妙な感じの体力量だね。絶対回復したいっていうあれでもないし、これだったらちょろちょろ回復しつつ、最大値を上げるっていうのもありだね。これにしよう。30回復すれば全然いいでしょう。よしよしよし。で、特に何もない。みんなばらけてる。これはやる気を上げたいから、ちょっとビビちゃん練習しよう。やる気を普通に上げてください。うん、ラブパワーになったけど最終的には下がるからな。お、頑張れよ。いや、ギブソンジュニアは別に頑張んなくて、俺だよ俺。あ、じゃねえよ。ゲッツーだ。まあ広角打法を取っていくか。まあここら辺はね、ちょっと成功するまで何回かやる必要があるからね。メンタル、能見さんがいるか。あー、みやびちゃんやっぱりな、技術ボーナスがすごいよね多分。違ったっけ、みやびちゃんって。まあいっか。とりあえずじゃあアベレージヒッターを取って、広角打法もせっかくだからもらっておいて、電池に変えていこう。気迫ヘッドも取って、ブロックとかも取ってく、せっかくだから。で、気分屋も取ろう。最終的にはちょっと精神はまだ余らせておきたい。よし。で、特にひらめきが発動してないんで、
まあ、メンタルにやってちょろ回しするのはありかな。いやこれをね速球にするのは無理だよ、はっきり言って。なのでこれはちょっとやっとくか。これで回していこう。スクワットが来たね。本当は能見さんもなやりたいんだけどな。どういう状況これ。能見さんメンタルにしたい。よしこれでいこう。メンタルダブルタックラブパワーだから100入るねいいね。ただで100。体育館、ここら辺の通常イベントもちょっと調べておこう。いや監督評価は低いからな。ここは代打で起用されるのを待って評価を上げていこう。ちょっとパワー F っていうのはやだな。ミートは高いけどね。D まで持ってくか。弾道2か。まあいいや。確かにね、打撃能力が低いとそもそも試合で活躍できないっていう恐れがあるからな。特殊能力だけはめちゃ持ってる。若干早かったか。抜けろ抜けない。やばい、もう一回待ってこい。待ってきた。危ねえ危ねえ危ねえ。せめて安打を放たないと。うわこれは無理。ちょっとフォークは見送る。これだ。よーし、さよなら。いや危ない、うちが点を取ってくれなくてよかった。ここでまたポイントももらえるしね、勝てば。でタイマンスクワット。うわまたやる気が、やる気がなさすぎる。どうしようかな。ビビちゃんちょろ回しをしつつ来てくれればっていうところか。勝負師のコツ、ちょっと待って、今どういう状況50-50 入るのは入るからね。筋力筋力、メンタルメンタル、打撃打撃か。この2人を打撃に変えなきゃいけないのか。1時を変えちゃうのはもったいないな。いやでも1人か。まあ狙ってみるか。ほい、いや無理だな。肩に来たねこれはこれでいいか。まあタイガ君は別にやる気効果はないけど、ビビちゃんやる気を上げてください。またあ電池ありがとう。いや電池もありがたいんだけど、やる気を上げてもらいたかった。ヤビ君に譲ろう。やる気が欲しい、やる気。2人か。ここも2人か。ちょろ回しするか、また。ちょっと待ってね。カタカタ、打撃打撃か。筋力。ビビちゃんも変えちゃうか。スタミナになったね。これは止めておこう。肩が揃ったか。で、筋力。で、打撃。いや分からん分からんからもうこのままでいいや。うん、筋力は確かに入るよね。あれギブソンジュニアって突動だったっけ。川北ここで掴んでおこう。よしよしよし、ありがとう。やる気を上げてくれてありがとう。監督評価ってどうなの今。全然気にしてないんだけど。ここはまた守備か。誰がいる。みやびちゃんか。みやびちゃんはな、守備にいてくれればかなりあれだからな。まあまたちょろ回ししていく。カタカタは止めておいて、片手運転でも狙っていこうか。じゃああ守備守備来たね。特にあんまりロックする必要はないんだけど、わざわざ。んこっちは
いやこっちだな。やっぱりでかいのが来ないよね。でかいのが。でもみさんポイントをください。おお、いいね、くれるね。でメンタルに来てるか。3人か。 4% か。1錠いるからね。これどうすっかな。 4% だったら合わせに行ってもいいよね。メンタルは止めておこう。でこれのこれお願いします。おお、お願いします。勝った。みやびちゃん、カウボーイロデオ、どれがどうなってんだ。肩打撃メンタル、これか。これはじゃあ変えてもいけるね。みやびちゃん、よし、きたー。いろいろとしかも発動してる。ただあと 4%、 これいくつ、結構あるね。まあ、3人はね、確かに1回は来るんだけどね。4人とかがマジで来ないからな。これはどれくらい経験点入ったんだっけ。体力とかね、回復してくれるとありがたいんだけど、まあ、そういうのはないよな。てかそういえばさ、俺キャッチャー丸取ったよね。ちょっとキャッチャーコツをつかむか。まだひらめき中にはなってる。3人いるけどな、もう無理だよ、これは無理だよ、どう考えても。てかさ、全然デートしてなくね。今思ったんだけど、まずサブポジキャッチャーをつけて、キャッチャー20枚これを取ろう。で、デートをしよう。まあ、デートはね、別に金徳目的じゃないんで、そもそもね、ビビちゃん、あの高速レーザーなんで、野手でやった場合、内野手とか全く意味ないんで。落ち着きバトル。全然何にも上げてないぞ。ここはもう息を合わせるしかない。ほら、ほら、ほら。どうだ、負けたか。ここら辺がちょっと成功しないな。漂流釣りじゃなくて渓流釣りか。いやでも電池はね、すげえ手に入るよね、やっぱり。さらにそこからパワーヒッターこうでしょ。で守備職人もまあ1で全然いいでしょ。おいっぱいあるね、ほんといっぱいあるね。特殊能力で肩は1人コツ、ここはみやびちゃんのコツを取っておくか。あと何かあった。あ、練習か。全然いいけど。でまあこれも普通に練習しましょう。片手運転で特にいいのがなければと思ったんだけど、なんかめっちゃここに来てコツが来てるな。しかもあれか、ビビちゃん付きか。まあ、やっておこう。そろそろデートもして体力も回復したいけど、また来てるね。肩 6% か。1錠付きか。1錠はやっぱね、筋力が絡んでくれるとね、筋力が伸びるからね。カタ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 か。これを合わせるのもいいかもしんないね。カタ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 か、来たね。ただタイガ君だったら水泳、こっちのロックを外して肩3か。ってことはビビちゃんも外さって、こっちは外せばいいのか。いやでも早急ほどミスミス見逃すのはもったいない。6%、 結構攻めてるからね。そろそろ怪我しそうな気もするけど、まあ大丈夫か。もう次はあれだな。あれ、これで回復してくれればいいけど、どうよ。うん、順調順調。よし、巨大空中ブランコ、面白そうだな。でも筋力めちゃくちゃ手に入ったってことは、きつい練習をしたのか。29点。
ひどい。監督は一体何を見ていたんだ。あー、走塁に3人いるね。ただまあ回復させつつコツが来てるっていうのはでかいから、2回掴んじゃおう。で、内野安打も1回掴んじゃおう。あとはさよなら、こんなもんか。とりあえずで4月の4週か。これでポイントゲット。そしてラブパワー、ラブパワーはモロハの剣だからな。確実にやる気が減るからね、いつかは。そして何にもできない可能性があるからね。で、タイガ君、これはどっちでもいいのか。とりあえず経験点にしよう。上だな。下にするとチームメイト評価が上がるんですけど、もう別にチームメイト評価上げる必要ないんで、能見さんだけ、一条だけ40、50。あー、ま、技術が足りてないからな。こっちでいっか。デートがね、全く進んでないけど、まあそれはしょうがない。本当にやることがなかった時だけデートしよう。こういう時どうだ2人。2人はね、合わせに行く必要はないと思うんで。てか電池の数がいっぱいな。合わせに行ってもいいかな。ちょろ回しをしよう。じゃあまた例によって、キックボクシング、これ合わせよう。うわ、合わない。よし、でデートをしよう。ポイントをもらいつつデートをする。いや、やっぱりね、野手はね、電池がそこまでカツカツにならないっていうところがいいかな、やっぱり。で、やる気も回復してキックボクシングやって、ゲッツー崩しって掴んだっけ。で、タイガ君はこいつもそうか、成功失敗があるのか。ん、どうなの。おお、掴んだね。さてさてさて、じゃあまた経験点に変えていきましょう。内野安打を安っ。すげえいいわ。こんな安いんだ。で、あとはレーザービーム、これ結構いいね。で、ゲッツー崩し、よしよしよし、ってこう。気分屋取ろう。うわ、やだな、これゼフ長とかになりそうだな、試合中に。電池余ってるからやっぱりいいや。で、技術なんだね、やっぱり。本塁生還、これはあんまり技術使わないから、どっちかっていうと敏捷系か。速攻も敏捷系か。打開も敏捷系だね。速攻とかいいんじゃない。まあ取っておくか。で、肩2人、これも合わせにいこう。肩で、やって、よし、来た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 、なんかあるね。さらに肩肩っていうのが、打撃の神髄がそもそも肩肩っていうのがいらないのか。さて、行きましょう。練習練習、とにかくポイントだ。お、ここは体力を回復できるかもしれない。これは、あ、回復したね。よしよしよし、電池をゲットして、もうなんだかんだで5月か。1人3人、まあビビちゃんがいるけど、どうしようかな。これも合わせに行こう。コツもあるしね。ビビちゃんは確実に固めると。肩は別にいいから、筋力筋力メンタルメンタルとかもいいや。こいつはだって筋力にしないといけないから。だるまさんが転んだとか、すげえどうでもいいわ。ちょっと待って、来ないぞ。もうとにかく連打しよう。マジで来ねえんだけど。いや、ここはタックよ、タック。よし、大学くんで、そこから、よし、来たね。あとは筋力筋力、走塁が合わせられるのか、それかまた一人筋力を追加するか。よし、変えよう。よーし、これでいこう。どんどん使っていこう。まだ16個あるからね。
よし。で、6月に入るから、1個補充しとくか。1個っていうか、もう1回補充タイムに入ろう。ラグビー。お、これ、50も入るんだ、ポイント。最後の最後にかけよう。とりあえず取れるものを取る。対左、ちょっと待って、技術だな。技術をあんまり使わないやつがいい。あ、これがいいな。怪我しにくさ。で、そこからの意外性もあんまり使わないね。ただ精神をそれなりに使うのか。そうだよな、やっぱり精神っていうのが結構ね絡んでくるからね。それを考えると、まあ、インコースを取っておくか。精神使わないから。で、今度は技術を使わないやつ、打開だ、これにしよう。で、そこから接戦もあんまり使わないね。これも取ろう。で、速攻も取ろう。よし、これでどうだ。本当に特殊能力だらけだな。で、どっちにするかっていうところか。一条か、一条が絡んできてんのか。要は一条をロック、ロックでしょ。一条筋力にすればいいわけだ。のみさんも変えちゃう。とは、あれが、クマと相撲が発動しないのか。この人のことレベル2とか、まあもうもらったからいいんだけど、もう一条だな。これ一条のために全てを尽くす。俺は一条、お前に全てを託す。よし。で、120くらいは入るか。まあピリちゃんだからね、ちょっとしょうがない。日本刀を素振り。さてさて、これは何にもないぞ。うおー、マジで何にもない。どうするよ。無理やりやってもしょうがないしな。クマと相撲はねやっときたいしね。ここに来てあれか、デートしよう。これはもうラストに全身全霊をかけるか。そうなると、やっぱりね、4人タッグ5人タッグ1回は発動してほしいよな。全然違うと思うんだよね、まあ、ビビちゃんがね入ってるからね。5人タッグがなかなか難しいんだよね。全員来ないといけないからね。で、これで一応タッグができるのが6人になると、まあ5人タッグ4人タッグの確率が上がるんですけど、うわはは、微妙だな。これは微妙よ。一条とかね、筋力だからね。これはタイガ君でいっか。打撃の神髄、ちょっと待って、どうなってる。筋力は別にどこだっていいから、メンタルと筋力、これをロックして、打撃の真珠を狙っていくか。引っ張るし。守備、あれ、打撃の真珠ってなんだっけ、もう忘れたよ。見ないと。打撃の真髄、打撃打撃、筋力筋力、メンタルメンタルか。メンタルがいるね。メンタルメンタル、こちらも変えよう。で、打撃打撃打撃、あとは打撃打撃で、ギブソンが筋力になればいいのか。あ、つながった。いや、そんなことより、おお、あれ、ちょ、待って待って待って、あ、来たね来たね。よし、これでいいや。で、最後に、まあ、ワンタックだけど、練習レベル1だからな。まあ、ただコツ練習が来てるんで。よし、打撃の真髄、これは取れないよね。さすがに取れないよね。自家取りしようとするといくつになるの、まあ、ポイントはね100入るから全然いいですね。さて、戻ったところでタイガ君とどうしようかな。一応見る、勝負師367とか無理だわ。で、ここはそうだね、もう
コツをもらいつつ、次はデートするか。スカウトさんからもポイントをもらっておいて、でよっぽどじゃない限りはデートだね。ひどいこれマジひどいよな。ゲメンタルが来てる。これはなかなか美味しいからね、やっとこう。まあ、デートはね無理やり完走させる必要もないんで、完走できなかったらできなかったでしょうがないよね。であとはちょっとさすがに試合で活躍しないといけないんで、パワー人降格は掴んであるんだよね。そうこれはね試合で活躍しやすいっていうのもまあいいところだよね。で技術が全然足りないね。やっぱり足 G とかでも全然いいからな。今回はもうマジで総力肩守備を上げない。お待たせいたしました1点取られてるんですけど、失投か。打開が発動してるね。俺が打開してやると思ったら超いきなりしくじったな。まずは1本、もう1本、もう1本欲しい。さんまくんまた投げているか。ほい、宮田くんちょっと早かった。球速が遅いよね、126キロだから。あれこれ行く？行かないか。パワーが若干足りないのかな。そしてラブパワー中だからな、またやる気が下げられるよ。まだ大丈夫か。一条、一条ってあと何があるの。まあいいや。よしよしよし、無駄に筋力だけ上がってくな。うん、何にもない、何にもないね。これはデートしましょう。これは完走できないか。ああもう4回目か。で次まあタックが来たら普通にタックやるから、ビビちゃんってそうだよね、だって別に経験点彼女ではないよね。ああでも60とかもらえるのか。5回目でいくつもらえるか、これを把握しておこう。ねビビちゃんのあれを見つつ試合を進めていくか。パワーが B、 よし。ミート C か。ミートに咲く技術ポイントはもうないんだよね、さすがに。共に絆を深め合い、この決勝戦までやってきました。あーでも成功すればそれなりに経験点もらえるな。これはちょっとダブルタックとかが来てれば練習をするけど、ワンタックとかだったらデートしてってもいいかもね。リードで迎える3回です。ツーアウトランナー1塁。いやーいいね、打法広角砲は持ってないからねブレインマス追加点のチャンスです。ツーアウトランナー1塁3塁という場面で、これはあれだね、確かに金徳不確定組が多い。おー待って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 、どういうことよ。誰よ、多分入れてくれ。うおーこれはマジで、これはマジで打たないと。あぶね、何なんだよ本当に。大炎上したな。何打点、11打点とかこいつはさ、もう絶対この段階でさプロ入り確定でしょう。こいつ決勝がかかっているあの場面で11打点、さらにサヨナラホームランを打った。もうドラフト1位確定だよ。どうするこれどっちがいいの。ちょっと待ってね、ビビちゃん、40、40、80、100か。体力回復しつつ100もらえる、かつやる気も上がる成功すれば成功すればの話ね。頼むよピピちゃん。これ何、この成功とか失敗とかあんのこれにこの会話の内容で。うん、
よかった。あれ40、40しかくんないじゃん。40、40、あ、やる気または精神20か。やる気がマックスだったら100ポイントもらえたんだね。まあでも80ポイントもらえたから全然いいでしょう。あとは少しでも点を稼ぎたいね。みゆびちゃんプラゴにするっていうのもまあありといえばありかな。今のね、なんだっけ、三田村くんみやびちゃんガチャを引いてみやびちゃんを狙いに行くっていうのもありかもしれないね。みやびちゃんプラゴになればねまた全然違うんで、一応ちょっとみやびちゃんを見てみると、まあ俺はプラス3なんですよ。なので、40レベルのところまで発動してるんですけど、40、あ、そうか、45にならないと技術ボーナスが入らないのか。そうだよね。40だと臨床ボーナスでタックが90で練習効果アップ 5% はついて、特異練習ザップも一応ついてるっていう感じか。そうだね、5にしたいね。引いてこっか。もうあの投手は絶望的だからな俺。で、あ、ミート上げられる。ミート B があればだいぶ楽になるな。内野安打王のくせに足くそ遅いかんな。上げられるんだけど、受けとく。それでも E にしかいかないのか。いいや、無駄だこのポイントが。内野安打王とか言いつつ総力 G だからね。内野安打王の資格ないよ。お待たせ。点取られるな。追う展開で迎える1回です。あ、無理だ、ちょっと待って。アウト。スリー、すげえ取られんな。ブレインマス、ここはなんとか追いつきたい。これはいい当たりだ。とりあえず自分で点を稼がないと。同点で迎える6回です。ランアウトランナーなしという場面、この打点とホームラン上げています。投げた。もっとねこまめに練習試合とかがあればね。ブレインバス、リードで迎える8回です。記録どころじゃないよ、本当に。ブレイン、この甲子園大会だけで何打点取ってるんだっていう。5打点。コツ。ギブソンジュニア。なんかあったっけ、他。なるべくね、ポイントが欲しいからね。ギブソンジュニアは、安打製造機、アーティスト、広角打法、粘り、満塁、サヨナラ。満塁があるのか。サヨナラはみやびちゃんで取ったからね。満塁は取ってないはず。どこで、少しでもポイントをもらおう。よーし、50くれるからね。で、竹の森はね、進藤くんだからね、わりかしね打ちやすくなってる。なんか一般兵だとさ結構変化球投げてくる印象があったからね、掛の森は。まあ葵ちゃんはねもともと変化球キャラだとしても、進藤は別に変化球キャラではないんで、まあフォークを投げてきてるけど、それでもストレート、まあ、ツーシームも持ってるから若干下目に意識しつつ、フォークばっかりだな。第4球は狙っていけばいいんじゃないの。よしよしよし。ブレインマスリードで迎える4回です。ワンアウトランナー1塁という場面、若干早め。スタンドに入りました。これはストレートはボール、カウントワンボールワンストライク。第3球を投げた。これはあわ、3球目ストレート。カーソルがめちゃくちゃ打ってんな。投げました。ほらほら、今4球連続ストレートだったからね。ブレインマス、まあやっぱりね、リードで迎える6回です。ワンアウトランナー1塁という場面で、申し訳ないけど今日俺の中では割とカモかな。投げました。インコース引っ張った、切れていきます。ファール。投げました。ストレート。本当ね、ブンブが一番嫌だ今のところ。第4球を投げました。うわ、しまった。とりあえず食らいつこう。さあ5球は5球目。外れた。ブンブのね、あの変化球軍団。カウント2ボール2ストライクです。これもボールでしょ。ボールカウント3ボール2ストライク。よーし、オーケーオーケーオーケー。もう一回回ってきたか。ブレインマス、もうさすがに葵ちゃんに変わってるね。ツーアウトランナー1塁という場面で笹本、今日5打点を挙げています。第2球投げました。これはボール。これは外れます。カウントは2ボールノーストライクです。かわいそうだが葵ちゃん、君にとどめを刺してあげよう。
ブレインマス。点を取られないときは取られないんだけどね。あの大炎上はマジビビったな。いや試合でねやっぱり経験点がね稼ぎ出せるっていうのはいいよな。筋力がやたら余ってるけどな。アンドロメダ大西か。さてここはパワーに全てをつぎ込むか。 A 総力どこまでいくの。また上げ出す。それでも D か。ちょっとこれ置いておいて勝負師とか取れないわ。チャンスちょっと持っとこう。これ D や。とにかく技術がないから何もできん。さてさて3度目だ。ノーアウトランナー2塁という大西スレース1本いった。うまくねストレートを捉えられればいいんだけど。ブレインマッスルリードで迎える4回です。先ほどツーランホームランを放っている笹本。スライダーか。取りました。これです。あと1回打ちたい。リードで迎える6回です。ワンアウトランナー1塁。よしよしよし。やっぱりパワーと広角打法があると全然違うな。ブレインマスリードで迎える8回です。ツーアウトランナー1塁という場面で。とりあえず打ってみたけど。初球打ち掴んでこれです。もうちょっとタイミングが良ければ打ったかもしれないね。まあでもホームラン2本打ったんでいいでしょう。満点かどうかって言われるとちょっと怪しいけど全然満点じゃねえわ。いやこれでどれくらいいく。あとねビビちゃんもポイントくれるからね。さらにドラフトは1位。そりゃそうだろ。こんだけさ打てばさドラ1になるよ。まあ多分やっぱり自分はこっちの方がいいかな。あとはどれだけ底上げできるかっていう。まあね1条はね切らない方が良かったっすね。まず1条は切らないっていうのと、まあ、みやびちゃんとタイガ君も失敗しててでかつクリスマスも一人ぼっちなんで、まあ、そこら辺を加味すると、まあ、まだまだ伸びる可能性はありますね。投手とあんまり変わんねえしこの前の。だからまあ回数をこなすんだったらこっちの方がいいかな。なんとなくいろいろ上げられるね。パワー上げとく。 S これは100ダダ余りだな。ダダ余りだな。本当になんかある怪我しにくさ。フルヒッターとかわざわざつけてもしょうがねえしな。盗塁走塁例によって技術がなくなった。ちょうどゼロになった。まあこれはね別にしょうがない。すげえ青だらけだ。というような、感じで、まあ、自分は多分もうこの編成でやってきますね。あとは、追加キャラが誰になるのかと、ブレインマッスルサクチャレ応援ガチャでどんなのが来るのかと、報酬が誰になるのかを決めて、まあ、報酬が誰になるのかっていうのがやっぱり重要ですよね。まあ、走るかどうかっていうのはそこで、かなりのウェイトを占めると思うんで。投手はね自分厳しいと思うんで自分は、内野手で今のところはやっていこうと思ってます。じゃあ今回はこれで終了します。はい最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録がまだの方はぜひチャンネル登録をお願いいたします。パソコンの方は動画右下の登録ボタンから、スマホの方は動画の説明欄から登録が可能です。またツイッターではツイッター限定の動画も配信しておりますので、ぜひこちらの方もフォローをお願いいたします。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。